ロト6、1812回の当選番号を予想していきたいと思います。4つの法則に基づいて選びたいと思います。過去の24回分を分析、3から4回出現している数字を選ぶ。1811回から1787回が対象です。4回出現数字はご覧の通りです。3回出現数字はご覧の通りです。直前回の抽選番号を選ぶ1811回が対象となります。次は連続数字を選ぶです。ラストは下一桁が同じ数字ペアを選ぶです。これに関しては直近2回出ていませんが、法則を守ります。番外編として夢に出てきた数字も選びたいと思います。それはご覧の数字となります。夢ではっきりと見た数字ですが、連続数字が4連続、数字が出たことがあるのは直近では1743回目にありました。可能性はありますね。購入まで時間があるため当選番号を検討しますが、夢に出てきた数字は購入決定です。